私の名前は山瀬亜希、至って普通の会社員。そんな私はただいま人生で一番幸せな瞬間を迎えている。亜希、俺と一緒に人生を共にしてほしい。結婚してください。はい、よろしくお願いします。3年付き合った彼氏ユウキにプロポーズをされたからだ。お調子者だけどいつも優しくて細やかな気遣いもしてくれる。いざという時にはとても頼れる大好きな人からの言葉を私は涙ながらに受け入れた。そんな幸せいっぱいの日から数日経ったある日、いつ頃お互いの両親に言おうか、新居はどうしようかと、これからのことについて彼と詳細を話すことに。新居について話し合っていた時、彼がごく自然な会話の流れで突拍子もないことを言い出した。結婚後は俺の実家と同居するから、持ってる家電とかどうするかだな。使えるものはうちの実家に持ち込んで、その他は処分になる感じかな。そうだね。ん？え？ああ、亜希も嫁入り道具っていうものがあれば言ってくれな。母さんに置ける部屋があるか聞いてみるからさ。ん？彼の発言からして、結婚後は彼の実家に同居すると思い込んでるらしい。本当にごくナチュラルにそんな発言をしたので、危うくそのまま流すところだった。え、どうしたの？俺なんかおかしなこと言った？結婚後にあなたのご実家で同居っていうのはちょっと判断が早すぎるんじゃないかな。とほら、結婚したら二人で暮らすっていうことにまず慣れなきゃいけないし、なるべく遠回しに彼、そうじゃないよ、ここで決めることじゃないよと気づいてもらうために言葉を選びつつ伝えてみた。そう？それにあなたのご実家は私たちの職場からめちゃくちゃ遠いじゃない。二人で暮らす家を考えよう。ああ、そっか、そうだな。すると彼も分かってくれたようで、この日は終わった。しかし後日、実家に同居ってことだから、家事はどうするとか部屋はどうするとかも俺の親とは話さなきゃいけないよな。え？リフォームとかも考えたいし、介護はどうするとかも話さなきゃだし、いろいろ考えることがいっぱいだな。え？先日した私とのやりとりが彼の記憶から消えてて、またごくナチュラルに自分の実家で親と同居すると思い込んでいる状態に戻った。この日も遠回しに彼に、そうじゃないよとナチュラルに伝え分かってもらえたのだが、また次にこの話をすると彼は実家同居の思い込み状態に逆戻りしている。回数にして4回、さすがに唖然とした。親の顔合わせの日も訪問する日も大方決まってきたのに、新居の話だけずっと進まない状態だった。遠回しにナチュラルに伝えてもダメだと気づきを得た私は、5度目の時に彼との話し合いを録音して彼に聞かせた。ゆうき、気づいてる？あなたこれまでの新居についての話し合いでずっと同じことしか言ってないの。はっきり言うね、あなたの実家であなたのご両親と同居するつもりはないわ。あなたに聞いた限り、ご両親が体を悪くして私たちがサポートしなきゃって感じでもなさそうだし、結婚後は二人で住む新居を見つけて二人で家庭を持ちたいって思ってる。そうだな、ごめん。俺たちが結婚するんだもんな。本当にごめんな。はっきり自分の気持ちを伝えると、彼は申し訳なさそうに謝ってくれてほっとした。しかし少し経つとまた綺麗に忘れ同じことを言い始める。結局話し合いの録音も3度聞かせる羽目になった。録音を聞かせるたびに彼は謝るのだが、少し経つとまた元通り。普通に会話をしている分ではこんな記憶が修正されることなんて一度もないのに、結婚したら義実家に同居、この話題のみがバグるようだった。本当に大丈夫かこの人という不安と心配を抱えつつ、彼両親にご挨拶の日が来た。見た目厳格そうな彼父、穏やかそうな彼母に丁寧に挨拶をしてお話をすることに。和やかな雰囲気で場は進み、このまま平和に終わるのだと思っていた矢先、彼父が発した言葉に唖然とした。しかしお仕事を続けられるってことは、この家から通うには少々不便でしょうな。できれば専業になって家内と一緒に家を守ってほしいところですが、やはり今の時代、結婚後も女性が仕事を続けている家庭も多いですし、まあ仕方ないと思っていただいてね。え？まあでもうちはいつ仕事を辞めてくれてもいいので、遠慮しないで言ってくださいね。同居して最初の方はお互いに気を使うとは思いますが、過ごしていくうちに本当の家族になれるように頑張りましょうね。どうやら彼父も結婚後は夫実家で同居だと思い込んでいた。なんでよ、ここからじゃ通勤に何時間かかると思ってるのよ。こらお父さん、せっかく息子が新しい家庭を作るっていうのに水差さないの。
ああ、そうか。さすがに無神経だったな。すまなかったな。彼母がすかさずフォローをしてくれ、彼父もああそうかとなり、この場は収まった。私は表面では笑いつつ、心の中でまさか彼のお父さんも記憶修正するタイプと心の中の疑念を強めていた。それから彼実家へ彼と一緒に訪ねていく機会が増えた。そして案の定。そういえば結婚したらいつこの家に引っ越してくるんだ。部屋を開けておかないといけないから、なるべく早めに行ってくれると助かる。そうだな、いろいろと準備もあるし、式終わってからとかかな。嘘でしょこの人たち。少し経つとまた同居の話をしてくる彼父。彼と全く同じだった。そんな会話を繰り広げる二人を呆然として見ている中、唯一の味方は彼母だった。何言ってるのお父さん、同居はするつもりないってこの間言ったでしょ。もう忘れちゃったの。あれ、そうだったかな。同居なんてお互い窮屈よね。ほどほどの距離でお付き合いするのが最善よ。私たちの時代は夫の両親と同居っていうのはその時の自然の流れだったけど、こんな令和の時代は流行ってないわよ。彼母も彼父と彼の記憶の修正っぷりに驚いているようで、その都度静止してくれる。アキさんごめんなさいね、夫と息子にはよく言っておくから。いえそんな、謝らないでください、私は大丈夫ですから。でもなんであんなにも同居同居って言ってるのかしら。ちょっと探り入れてみるね。彼と彼父を通すと話にならないから、私と彼母は LINE を交換して報告をし合っている。本当は近々私の両親にも挨拶をする予定だったが、延期にしてもらっている状態だ。結婚前からこんな不信感を持った状態じゃ、結婚の話を進めようがないし、信頼ができない。それにしても彼母の言う通り、なぜ同居の話だけ記憶喪失になるんだろうか。後日その原因が彼母により判明した。理由を知った私は彼に LINE で連絡。近々時間取れる？話し合いしたい。そして彼から来たトンチンカンの返事がこれだ。いいよ、ゴールデンウィークの長期休みだし、うちの実家に泊まりに行っていいか聞いてみるね。どうやら何をどう解釈したのやら、二人で彼実家に泊まりに行くと思い込んだらしく、もう全力の勢いの、はぁ？である。それでもなんとか彼と約束を取り付け、会うことになった。お気づきの方もいると思うが、もう疑念や不信感とかを通り越した私は、とっくに彼への気持ちが冷めてきている。私に何か隠し事してない？え、どういうこと？何もしてないよ。それより実家に泊まりに行くけん。もうそういうのいいから、自分の父親まで巻き込んで恥ずかしくないの？あなたが実家同居のことをずっと言い続ける理由分かってるんだからね。え、何のこと？私の言葉に動揺してるくせに、なおもとぼける彼に私は冷めた口調で言った。結婚して実家同居になれば自分のテリトリーに入るから言うことを聞かせやすい。職場までの距離が遠くなって通勤も不便になったら、そのうち仕事も辞めるだろう。そうしたら夫の収入しかなくなって逃げ道がなくなるから、嫁の捜査がしやすい。今のうちに嫁を実家に慣れさせて取り込めば同居を断れなくなるから、そうした方がいい。こんな職場の上司だか先輩だかの馬鹿げた話を真に受けて本当に呆れるわ。なんでそのことは誰に聞いたんだよ。出所はどこでもいいでしょ。それよりこんなことを実行するために忘れたふりして同居話を進めていこうなんて、もう怒りを通り越して笑うわ。あなたのお父さんにも同じ話をして協力してもらったのも分かってるわよ。彼母が彼父に問いただし詰め寄ったら、彼父が白状した内容がそれだったとのこと。彼父にも忘れたふりして同居話を押し切ろうって協力させてたみたい。もう全力の何こいつである。これってさ、私のこと操作しようとして自分に従わせようとしたってことだよね。仕事も辞めさせてさ、自分の実家に入ればあなたの天下って。こんな浅はかな計画がうまくいくわけないのに、脳みそどこに置き忘れてきたのかしら。ほんと呆れたわ。違うんだアキ、聞いてくれ。その先輩はバツイチなんだけど、実家で同居しなかったからうまくいかなかった。親がいれば夫婦の仲も円満になってたはずって言ってて、俺アキとはずっと円満に結婚生活を送りたかったから、経験のある人の言うことを聞いちゃっただけなんだ。あのね、そういうことは二人で話し合わなきゃいけないことなんじゃないの？他人がこう言うからってその通りにしたらうまくいくってわけじゃないでしょ。しかも離婚してる先輩が元から破綻してるようなアドバイスなんて参考にならないわ。結婚するのはあなたと私でしょ。どうするか決めるのは私たちじゃないの？
でも、ごめん。でも、あなたは何の違和感もなく信じて真に受けたってことは、どこかであなたも同意した部分があったってことよね。そんな大事な話を話し合おうとしてくれない。一方的に自分の言うことを聞かそうとして支配しようとしたコンタン、正直気持ち悪い。何度録音聞かせても忘れたふりして、こっちが折れるまで自分の言い分を通そうとしたことも無理。もうあなたに対して信用も何もないの。別れましょう。そう切り出すと彼は途端に当て出した。待ってくれよ。俺が悪かったよ。本当にごめん。もう同居なんて言わないから、別れるなんて言わないでくれよ。もうあなたと結婚する気はないわ。職場遠いことをいいことに仕事まで辞めさせようとしてたなんて信じられない。私はあなたに付き従って何でも言うこと聞くために結婚したかったんじゃないわ。待ってくれ。こんなことで別れるだなんてあんまりじゃないか。俺は俺なりに二人のことを考えて。私は静かに席を立つと冷たい目で彼を見下ろし言った。こんなことでね。それがあなたの本音でしょ。いや、ごめん。今のは言葉のあやで。そう思ってるならそう思ってれば。はい、これ指輪返す。さよなら。そう言い放ち、私は彼の元を去っていった。その日の夜は涙が枯れるまで泣いた。余計な他人が口出ししてなきゃこんなことにならなかったのに、どうしてこうなったんだとぶつけどころもない気持ちをただ涙にして流していた。残念だけどこれでよかったと思う。私は息子のバカな行動を止めることもできず、本当にごめんなさいね。どうかお幸せに。いろいろと本当にありがとうございました。私の方こそ、せっかくご縁があったのにぬか喜びさせただけでごめんなさい。どうかお元気で。そんなやりとりを最後に彼母との連絡もおしまいにした。どうやら彼父にはこっぴどく説教をしたようで、私に対して申し訳なかったと謝っていたとのことだった。彼からはじゃんじゃん復縁要請が来ていたが、連絡先をブロックしてからは静かになった。自宅や職場での待ち伏せもなかったし、何の修羅場もなく平和に過ごせた。その後、この度結婚しました。逃した魚は大きいとあなたに思わせれるような男になります。元彼からそんな結婚報告のハガキが来ていて、タキシードを着た元彼の隣にはお嫁さんであろうウェディングドレス姿の美人な女性がいた。本当は私とこうなるはずだったのに、なんて感傷的な気持ちにもならないので、速やかにゴミ箱へ。どうぞ私の知らないところで勝手にお幸せに。それから半年が経ったある日、元彼母から LINE 電話が来た。そういえばブロックしてなかったなと思いつつ電話に出た。お久しぶりです。どうしたんですか。アキさん、突然だけど周辺気をつけて。家とか職場とか、できれば誰かに付き添ってもらって。どういうことですか。実はね、勇気のことなんだけど。そう切り出し、結婚した元彼の現在を聞いた。うちの実家で同居は確実として、あとは仕事をどうするかだよね。ゆうくんの職場からうちは遠いし、通勤が心配だね。いい機会だし、転職したらどうかね。やはり通勤は便利な場所の方がいいと思うし、そうしなさい。そうね、ガソリン代ももったいないし、家のローンも一緒に払ってもらうんだし、お給料はいいところがいいわよね。あら、浮かない顔してるけどどうしたの。いや、それは決定なんですか。なーに、昔は夫実家に同居なんて話が通常だったけど、今は妻実家での同居もある話なのよ。別に変なことじゃないわよ。いや、そうだけど、そんな話聞いてない。なんで。これがうちでは普通だよ。お父さんもそうだったし、私がそうしない理由はないわ。結婚は夫婦生活するものなんだから、いきなり同居っていうのは。そんなことわかってるわよ。だからうちの実家で夫婦生活をしつつ、両親と同居して家族としての絆を深めていくんじゃないの。そんな。お相手のお嫁さんが自分の実家での同居を当たり前のように決めて、元彼は抵抗むなしく強引に押し切られ同居。元彼は気遣い窮屈で、居心地悪い思いをしながら新婚生活をしているそうだ。そんなお嫁さんは結婚を機に仕事を辞め専業主婦に。元彼の稼いだお金は半分以上家計費に持っていかれ、家のローンも車のローンも家族だから助け合いと払わされている。何があれって、これ結婚した後に全部決められたことだったそうな。アキさんとのこともあったし、お嫁さんときちんと話し合いはした方がいいって言っておいたんだけど、話し合わなくてもお互いに気持ちは通じてる。アキとは違うって、結婚前ろくに話し合いもしないからこうなってるのよ。それでうちによく愚痴の連絡をもらうんだけど、愚痴を聞くだけ聞いて放っておいてるわ。
自分が選んだ道でしょうと。そんなことになってたんですね。それで最近になって秋に会いたい、秋とよりを戻したいって言ってて、もしかしたらあなたの周りをうろちょろし始めるかもしれないから注意喚起で連絡させてもらったのよ。いきなりでごめんなさいね。いえいえ、わざわざありがとうございました。身の回り気をつけます。そう言って電話を切った後、呆れた私は深いため息をついた。自分が言ったことが違う形になって帰ってきちゃったのね。自業自得だわ。そんな私は現在特に浮いた話もなく仕事に打ち込んでいる。今度は大人の話し合いができる人を選ぼう。またいつか誰かと恋をして、人生で一番幸せな瞬間を感じられる時が来ればいいな。ご視聴ありがとうございました。また見てね。